ますけれども、ガッツマンステージということで、この頑丈そうなですね、ジェゴンゾさんとアームレスリングで対決すると、もうかなり不利じゃないかって気がしますけれどもね、頑張ってみたいと思います。しかもこのメガバスターロックバスターつけたままやるということです。Ready? Yes. Mark. Set. Let's go. Good game. Good. Thank you.